のささやきの朗読やあの山には二度と入らないと決めている。理由ははっきりとしていて、あの中で顔だらけの大蛇を見てしまったからだ。ただの大きい蛇ではない。体の表面が全部人の顔でできている大蛇だった。それを見てから私の中で何かが変わった。夜になるとあれが必ず出てくるんだ。夢の中だけではなく、起きている時でも気配を感じるようになった。だから先に言っておく。あの山には絶対に入らない方がいい。あれは一度見たら終わりだ。きっかけはただの気分転換だった。休みが重なって時間ができた私は、どこか静かな場所に行きたくなってスマホで適当に探していた。その時に見つけたのが山奥にある滝の写真だった。人がほとんど来ない場所で、水もきれいで、知る人ぞ知る場所らしい。コメントの中には、地元の人はあまり近づかないと書かれていたが、その時の私は深く考えていなかった。むしろ人がいない方が気楽でいいと思い、そのまま行くことを決めた。一人で行くつもりで準備をして、朝早く家を出た。電車とバスを乗り継ぎ、最後は徒歩になる。舗装された道が途切れたあたりから、急に人の気配が消えた。周りは木ばかりで、空もほとんど見えない。風が吹いているはずなのに、葉の音が妙に弱くて、自分の足音だけがやけに響いていた。しばらく歩いたところで、前から地元の人らしい年配の男が歩いてきた。軽く会釈をしてすれ違おうとしたとき、その人が足を止めてこちらを見た。その先に行くのか。低い声でそう聞かれたので、私はそのままうなずいた。すると男は少しだけ間を置いてから視線を山の奥に向けたまま言った。あんまり奥まで行くなよ。それだけ言って振り返らずに歩いていった。その時はただの注意だと思っていたが、今思えばあの一言が最後の引き返すチャンスだった。そのまま進んでいくと、道はどんどん細くなり、足元の土も湿って滑りやすくなっていく。木の密度が増えて、昼のはずなのに周囲が薄暗くなり、少し先の景色もぼやけて見えるようになってきた。それでも引き返す気にはなれず、水の音が聞こえてきたことで、目的の滝が近いとわかり、むしろ足は自然と速くなっていった。あと少しで着く。そう思った瞬間、体が急に止まった。自分の意志ではない。足を前に出そうとしても、まるで見えない壁に当たったみたいに動かなくなった。水の音はすぐそこまで聞こえているのに、その一歩が出ない。理由はわからないのに、これ以上進んではいけないと体が勝手に判断しているようだった。しばらくその場に立ったまま、息だけが浅くなっていく。そして、ゆっくりと顔を上げた。その先の斜面に、それはいたんだ。顔だらけの大蛇が、静かにこちらを横切っていた。その大蛇は、山の斜面を舐めるようにゆっくりと動いていた。木々の間をすり抜けるように進んでいるのに、枝が揺れる音も、葉が擦れる音もほとんどしない。ただそこにあるまま移動しているような不自然な動きだった。長さも異常で、どこからどこまでが体なのかわからない。視界に入っているだけでも十分に長いのに、その先がまだ奥へと続いているのがわかる。そして何よりおかしいのは、その体の表面だった。鱗じゃなかった。近づいたわけでもないのに、はっきりとわかってしまう。
あれは全部人の顔だった。一つ一つが違う顔で違う表情をしている。目を閉じている顔もあれば、口だけが開いている顔もある。笑っているように見えるものもあれば、苦しそうに歪んでいるものも混ざっていた。そのすべてが同じ方向を向いて並び、一つの大蛇の体を形作っていた。現実のものとは思えない光景なのに、夢のような曖昧さはなく、細部まで妙にはっきりとしている。視線をそらさなければと思うのに、目が外れない。体も動かないし、呼吸だけが浅くなっていく。その中のいくつかの顔がゆっくりと目を開いた。同時ではない。一つ、また一つと順番に開いていく。まるでこちらに気づいたものが次々と目を覚ましていくようだった。そしてその中の一つとはっきりと目が合った。その瞬間、頭の奥に直接声が響く。見たな。耳から入ってくる音ではない。内側から鳴るような声だった。次の瞬間、体の奥に何かが入り込んでくる感覚が走った。冷たいものでも重いものでもなく、生きているものが触れてくるような、はっきりとした違和感だった。そこでやっと体が動いた。反射的に後ろへ下がり、そのまま一気に走り出す。足場は悪く、何度も滑りかけながら、それでも止まることだけはしなかった。後ろを見る気にはなれなかった。見たら追いつかれる気がしたからだ。木に肩をぶつけても、枝が顔に当たっても、構わずただ来た道を戻り続けた。息が上がり、喉が焼けるように苦しくなっても、足だけは止めなかった。舗装された道に出たところで、ようやく足が止まった。その場で膝に手をつきながら、荒い呼吸を繰り返す。少しずつ周りの音が戻ってくる。風の音、遠くの車の音、普通の世界の音だった。私は恐る恐る振り返る。山は何も変わらない顔でそこにあった。あの大蛇の気配はどこにもない。音も動きも何も残っていなかった。その時は本気で助かったと思った。もう関わることはないと、そう思い込んでいた。でもその日の夜からだった。その夜、すぐに眠れるはずがなかった。布団に入って目を閉じるだけで、あの大蛇の姿がはっきりと浮かび上がる。顔が並んだ体、目の動き、視線が合った瞬間の感覚が何度も繰り返し頭の中で再生される。それでも体は限界で、気づかないうちに意識が落ちていた。次に目を開けたとき、私はまた山の中に立っていた。昼間に来た場所と同じはずなのに、光が弱く、空気が重く、音が一切しない。自分の呼吸だけがやけに大きく聞こえる。足元の土の感触も、湿った匂いも、そのまま現実と同じだった。夢だと分かっているのに、体は現実のまま動かない。そのまま視線が前へ引っ張られるように動き、斜面の奥を見た瞬間、逃げ場がないと理解した。あの大蛇が昼間よりも近い距離で、まっすぐこちらに向かってきていた。並んだ顔が一つ一つはっきりと見える。その中に混ざっているものが明らかに変わっていた。見覚えのある顔が増えている。友人、家族、何度も見てきた人の顔があの中に並んでいる。現実ではありえないのに、夢の中ではそれが自然に理解できてしまう。その中の一つが私を見ていた。口が動く。今度ははっきりと声が聞こえた。気に入った。一つの声ではない。いくつもの声が重なって同時に響いてくる。お前は
ここだ。次の瞬間、体の奥に何かが入り込んできた。喉の奥をなぞるように、ゆっくりと上へ上がってくる感覚がある。息が詰まり、体が動かなくなった。声を出そうとして口を開いた瞬間、そこで目が覚めた。自分の部屋だった。全身が汗で濡れていて、喉の奥に違和感だけがはっきりと残っている。夢のはずなのに、体の感覚だけが消えていない。その日から毎晩同じ夢を見るようになった。逃げても無駄だった。必ず山に立たされ、あの大蛇を見せられる。顔は少しずつ増えていき、その中に知っている顔が混ざっていく。そして最後に同じ言葉を聞かされた。お前は、ここだ。日を追うごとに夢と現実の境目が曖昧になっていった。起きている時でも、ふとした瞬間に喉の奥に違和感が走る。誰もいないはずの場所で視線を感じることも増えた。鏡を見るのが怖くなり、水面やガラスに映る自分の顔を避けるようになった。夜になるのが怖い。眠るのが怖い。それでも限界はすぐに来た。ほとんど眠れないまま数日が過ぎ、頭がぼんやりとしてくる。このままではおかしくなってしまうと分かって、私はスマホを手に取った。何でもいいからこの状態を終わらせたかった。必死に探していく中で一つの寺の情報が目に入った。どんなものでも払えると書かれている場所だった。私は怪しいとは思ったが、他に頼れるものがなく、そのまま電話をかけて震える声で事情を説明した。しばらくの沈黙の後、落ち着いた声が返ってきた。一度こちらに来なさい。短い言葉だったが、それだけで決めた。ここに行くしかないとはっきりと思った。約束をした日にその寺へ向かった。山の中ではないが、周囲に人の気配が少ない静かな場所だった。古い建物で手入れはされているのに、どこか空気が重い。中に通されると、一人の坊さんが座っていた。年齢はわからない。声も落ち着いていて、表情もほとんど変わらない。私はこれまでのことをできるだけ順番に話した。山で顔だらけの大蛇を見たこと、その夜から同じ夢を見続けていること、喉の奥に違和感が残っていること。話している間、坊さんは一度も遮らず、最後まで静かに聞いていた。すべて話し終えると、短く息を吐いてから言った。払えるかわからないが、やってみるしかない。それでもいいかと聞かれ、私はすぐにうなずいた。他に選択肢はなかった。そしてその場でお祓いが始まった。坊さんが目を閉じ、低い声で経を唱え始める。最初は普通の声に聞こえていた。だがしばらくすると、その音が少しずつ変わっていく。同じ言葉を繰り返しているはずなのに、重なって聞こえる。一つではない、いくつもの声が混ざっているように感じる。その音を聞いているうちに、体が揺れ始めた。意識がぼやけて、視界の端が暗くなっていく。それと同時に、喉の奥にあの感覚が戻ってきた。何かがそこにいる。ゆっくりと上に上がってくる。止めようとしてもどうにもならなかった。そして息が詰まり、口が勝手に開いた。次の瞬間、黒い煙が口から溢れ出た。細い筋のような煙が空気の中で形を作っていく。絡まりながら一本の長い形になった。それははっきりと大蛇の形をしていた。あの時見た顔だらけの大蛇と同じ形だった。ただ顔は見えない。
黒く塗りつぶされたように表面は何もわからなかった。それでもわかった。あれが私の中にいたものだと。煙の大蛇はゆっくりと空中を這うように動き、やがてその場から消えた。同時に体の重さが一気に抜ける。喉の違和感も完全に消えていた。私はその場に座り込んだまましばらく動けなかった。坊さんは何も言わず、ただ静かに座っている。やがて、終わったな、とだけ言った。私は何度も頭を下げてその場を後にした。その帰り道、久しぶりに普通に呼吸ができていることに気づいた。その夢もその日を境に見なくなった。日常がちゃんと戻ってきた。それから数日後、私はもう一度その寺を訪れた。お礼を言うためだった。あのまま何もせず終わるのがどうしても気になった。同じ道をたどって同じ場所に着く。だが様子が違った。門は開いているのに人の気配はない。中に入っても誰もいなかった。代わりに近くの人に話を聞いてみた。あの寺の坊さんのことを。すると不思議そうな顔をされた後、こう言われた。ああ、あの人ならいなくなったよ。あんたが来た日の夜からな。それ以上は何もわからないらしい。ただいなくなる直前にこんなことを言っていたそうだ。払わなければよかった。あれは消えたんじゃない。映っただけだ。そして私が見入られた。次は私が一部になる。それだけを言って姿を消したらしい。それを聞いたとき、私は理解した。あれはまだ終わってはいなかった。ただ単に私から離れただけだった。今はあの坊さんの中にいる。そして、いずれまた誰かに移る。もしまた山に入れば、今度は直接見つかってしまう。私に逃げ場なんかはない。次は、私があの中に並ぶ番になる。だから私は、もう二度と山には近づかない。あの大蛇に見つからないように。あの滝壺には絶対に近づくなと昔から言われている。理由ははっきりとしていて、そこに白い竜がいるからだ。ただの言い伝えではない。実際にあそこに行った人間は戻ってこなくなることがある。見入られた奴は水の底に引かれてそのまま上がってこない。だから地元の人間はあの場所には近づかない。見ようともしない。そういう場所だった。そんな話を知ったのは山に行く少し前だった。俺たちは4人で集まっていて、その中の一人が面白半分でその話を持ち出した。山の奥にある滝壺で白い竜が見えるらしい。見た奴は連れて行かれる。でも先に誰かを差し出せば助かる。そんな話だった。最初は全員が笑っていた。よくある怖い話の一つだと思っていたし、本気で信じる奴はいなかった。むしろ、そこまで言われるなら見てみたい、という話になった。どうせ何もない。そういう前提で軽いノリで行くことが決まった。4人のうち誰も引き返す気なんて持っていなかった。当日は朝から山に入った。最初は普通の登山道で人もそれなりにいた。だから途中から道を外れて細い山道に入ると一気に空気が変わる。人の気配が消える。音も減る。足音だけがやけに響くようになる。それでもその時はまだ余裕があった。4人で話しながら進んでいたし、怖い
というよりは探検に近い感覚だった。しばらく進んだところで、前から一人の年配の男が歩いてきた。地元の人らしく、俺たちの顔を見るとすぐに分かったような顔をした。そしてそのまま短く聞かれた。お前たち、滝の方に行くのか？俺たちは何も隠さずにうなずいた。すると、その男は少し黙ってから低い声で言った。悪いことは言わない。行かない方がいい。その一言だった。理由も何も説明しない。ただそれだけを言って、すぐに通り過ぎていった。その場に一瞬だけ沈黙ができた。でも、すぐに誰かが笑って流した。やっぱりそういう話なんだなって。止められると逆に行きたくなる。そんな軽い空気のまま、俺たちはそのまま進んだ。道はどんどん細くなり、足元も悪くなっていく。木が増えて空が見えなくなり、昼なのに周りが薄暗くなる。それでも水の音が聞こえてきたことで目的地が近いと分かった。少し進むと急に視界が開けた。目の前に大きな滝壺が現れた。水は透き通っているのに、そこだけが異様に暗い。深さは分からなかった。覗き込んでも途中から先が見えなくなる。水面は静かでほとんど揺れていない。風もないのにそこだけ時間が止まっているみたいだった。俺たちは自然と足を止める。誰もすぐには近づかなかった。理由はわからないが、全員が同じことを感じていた。近づいてはいけない。そう思っているのに目だけは離せなかった。その時だった。一人がゆっくりと前に出た。前に出たそいつは何かに惹かれるみたいに、まっすぐ水際まで歩いていった。呼び止めようとはしたが、声が出ない。ただ見ていることしかできなかった。そしてそいつはそのまま滝壺を覗き込んだ。その瞬間、肩が小さく揺れた。何かを見た。それが分かった。ゆっくりと顔を上げたとき、表情が変わっていた。さっきまで普通に話していたのに、目の焦点が合っていないんだ。何かを見続けている顔だった。そしてそのまま一歩、水の中へと足を入れた。そこでやっと我に返って全員で止めに入った。腕を掴んで引き戻そうとする。だが異様に重い。抵抗しているわけでもないのに体がびくともしないんだ。それでも無理やり引いた。その時、そいつが口を開いた。見てる。小さくそう言った。何をとは聞けなかった。聞かなくても分かったんだ。その視線の先に何かがいる。次の瞬間、足元の水面がわずかに揺れた。風もないのに水だけが動いた。その奥、そこの見えない暗い部分から白いものが浮かび上がってくる。ゆっくりと形を作りながら上がってくる。長い。細くてしなやかで、はっきりとした輪郭を持っている。それは、あの噂の白い竜だった。水の中にいるはずなのに、その動きは水の抵抗を受けていない。そのまままっすぐとこちらに向かってくる。その時そいつが急に暴れ出した。引き戻していた腕を振りほどき、もう一度前に出ようとする。行かなきゃ。そう言いながら必死に水の方へと進もうとする。止めようとしても止まらない。その時、後ろから別のやつが叫んだ。押せ！意味は分かっていた。あの話の通りなら、先に誰かを差し出せば助かる。誰も言葉にはしなかったが、全員が同じことを考えていた。一瞬だけ目が合う。
そして次の瞬間、誰かが背中を押した。押されたそいつは、そのままバランスを崩して水の中へと落ちた。音は小さかった。水面が一瞬だけ揺れて、すぐに元に戻る。白い竜の影がその下で動いた。そして何もなくなった。沈んだんだ。上がってこない。そこにいたはずの人間が完全に消えたんだ。その場所に3人だけが残った。3人になった瞬間、空気が変わった。さっきまでの騒ぎは嘘みたいに静かになる。滝の音だけがやけに大きく聞こえて、他の音が全部消えていた。誰も口を開かない。でも全員わかっていた。今起きたことが何なのか。そして次に何が起きるのか。視線だけが動く。お互いの顔を見てすぐにそらす。さっきまで一緒にいたはずなのに、もう同じ側にはいない。その時残っていた一人がふらっと前に出た。さっきと同じだ。止めないといけないのに体が動かない。そのまま水際まで歩いていく。そしてまた覗き込んだ。肩が揺れる。同じ反応だった。見てる。今度ははっきりと聞こえた。その声を聞いた瞬間、もう一人と目が合った。言葉なんていらなかった。次の瞬間、二人同時に動いた。前にいる奴の背中を押したんだ。俺たちに迷いはなかった。押された体はそのまま前に崩れ、水の中へと消えた。また同じだった。水面が少し揺れて、すぐに静かになる。何も残らない。声も、気配も、全部消える。白い影だけがそこでゆっくりと動いている。気づけば二人になっていた。さっきまで4人だったのに、もう半分だ。それでもまだ安心はできない。むしろ、ここからが本番だと分かっていた。隣にいる奴も同じことを考えている。次はどっちだ。そういう空気がはっきりと伝わってくる。その時そいつが急に笑った。小さく乾いた笑いだった。やっぱりそうなるよな。そう言った。その言葉の意味を理解する前に体が勝手に動いた。先に動いた方が助かる。その考えしかなかった。俺はそいつの腕を掴んだ。そいつも同じだった。お互いに掴み合う。お互いに掴み合って引きずり合う。足場は悪く、少しでもバランスを崩せば終わる。そのままもつれ合いながら水際まで近づいていく。どっちかが落ちる。それだけの状態だった。その時足元が滑った。どちらが先だったのかわからない。一瞬の崩れで、そいつの体が前に傾いた。俺はそのまま手を離した。そしてそいつは、そのまま水の中へと落ちた。音もなく消える。そして白い影がすぐ下で動いた。そして完全にいなくなった。残ったのは俺一人だけだった。一人になった瞬間、さっきまでの緊張が一気に抜けた。膝から力が抜けて、その場にへたり込む。助かった。その言葉が頭に浮かんだ。あの話の通りなら、もう大丈夫なはずだ。先に差し出せば助かる。その条件は満たしている。だから、ここから離れれば終わる。そう思った。だが、足は動かなかった。さっきとは違う理由だった。引き止められている。目に見えない何かに意識ごと引っ張られている感覚がある。視線が勝手に滝壺へと向く。見てはいけないのに目が外れなかった。水面は相変わらず静かで、
何も変わっていないように見える。だがその奥に何かがいる。わかる。そこの見えない暗さの中で白いものがゆっくりと動いている。さっきまでと同じようにこちらへと上がってくる。長い体が形を作りながら浮かび上がった。白い竜だった。だが今度は水の中ではない。水面のすぐ下で止まっている。顔の位置がはっきりとわかり、その視線がまっすぐこちらに向いていた。逃げないといけないのに体は動かなかった。そしてそのまま頭の中に声が響いた。よくやった。低く静かな声だった。耳からではない。直接頭の中に入ってくる。助かったと思ったか。次の言葉で理解した。あれは選ばせていただけだった。差し出すかどうか、裏切るかどうか。竜は全部見ていた。そしてその結果で誰を最後にするのかを決めていた。そしてその瞬間、俺の足が前に出る。自分の意志ではない。体が勝手に動くんだ。一歩水に近づく。止めようとしても止まらない。もう一歩。水面がすぐ目の前にある。やめろ。そう言いたいのに声に出せなかった。体だけが前に進む。そしてそのまま足が水に入った。不思議と冷たさは感じない。ただ惹かれている。ゆっくりと下に。そして最後に見えたのは水面に浮かぶ自分の顔だった。次の瞬間、その顔が崩れた。泡になって弾けるように。後には何も残らなかった。水面はまた静かに戻り、最初から誰もいなかったみたいに、ただの滝壺に戻っていた。あそこには近づくな。差し出しても意味はない。最後に残ったやつが一番奥まで連れて行かれるんだ。最初に気づいたのは写真だった。スマホで撮った山の写真を見返しているとき、違和感があった。自分しか写っていないはずの写真の奥に人がいたんだ。木の陰に隠れるように小さく写っている。最初は気のせいだと思った。拡大してみる。顔が見えた。それは知らない老婆だった。しかも、その老婆には目が3つあった。額にもう一つ横向きの目がついている。その目だけがこちらを見ている。撮った時にはそんな人はいなかった。気づいた瞬間、写真を閉じた。見間違いだと思いたかったんだ。でも、次の写真にも写っていた。距離は少し近い。同じ老婆が少しだけ前に出ている。見つめはやっぱりとこちらを見ていた。そしてさらに次の写真。もっと近い。木の陰から半分だけ顔を出している。そこでやっと思い出した。あの山に入った日のことを。その日は特に予定もなく、なんとなく外に出た。どこか静かな場所に行きたくて、適当に調べて見つけた山だった。人が少なくて景色もいい。それくらいの理由で決めた。山へは一人で行った。最寄りのバスを降りて、しばらく歩くと山道に入る。最初は普通の道だったが、少し進むと急に人の気配が消えた。木が増えて空が見えなくなる。音も減って自分の足音だけが目立つようになる。それでもその時はまだ何もおかしいとは思わなかった。少し歩いたところで前に人影が見えた。
年配の女だった。こんな場所にいるのは珍しいと思ったが、地元の人だろうと勝手に判断した。そのまま近づいてすれ違おうとした。だがその時、女が急に立ち止まった。そしてゆっくりと顔を上げた。そこで初めて気づいた。目が3つある。額にもう一つ、横向きの目がついている。しかもその目だけが私の後ろを見ている。反射的に振り返った。誰もいない。もう一度前を向いた。その瞬間、3つの目が全部こちらを見ていた。そしてその場で笑った。笑ったのは口だけだった。声は出ていない。なのに確実に笑われたとわかる。3つの目は動かないまま全部こちらを見ている。その状態のまま老婆はゆっくりと口を開いた。音はなかった。何も聞こえない。けど言われたことだけははっきりとわかった。あなた、いいわね。頭の中でその言葉がそのまま浮かんだ。次の瞬間、額の目だけが動いた。ゆっくりと横から縦に回る。本来ありえない動きでぐるりと回って正面を向いた。3つの目が全部同じ方向でこちらを捉える。その瞬間、体が一歩だけ後ろに下がった。自分の意志ではない。距離を取らなければいけないと体が勝手に反応する。それでも遅かった。老婆は動いていない。その場所に立ったままなのに距離が変わらなかった。一歩下がっても同じ距離にいる。目が離せない。体も思うように動かなかった。そしてそのまま数秒、何もできずに立ち尽くした。やがて老婆がゆっくりと顔を傾けた。その仕草と同時に背後に気配を感じる。はっきりとすぐ後ろに誰かがいる。振り返るべきではないと分かっているのに首が勝手に動いた。後ろを見る。だが誰もいない。木と暗い参道だけが続いている。もう一度前を向いた。そこにはなんと老婆はもういなかった。さっきまで立っていた場所に何もない。消えた。そう思った瞬間、すぐ耳元で息がかかった。距離がゼロになっている。反射的に横へ飛び退いた。だがそこには誰もいない。見えない。気配だけがある。そのまま全力で走る。来た道を無理やり戻った。足場は悪く、何度も滑りかけながら、それでも止まらなかった。背後を気にする余裕もない。ただ、山から離れることだけを考えて走った。やがて、舗装された道に出たところで、ようやく足が止まった。そこで初めて振り返る。山は静かだった。何もいない。あの老婆の姿も気配も消えている。助かった。その時はそう思った。でも終わってなんていなかった。山を出てから数日は何も起きなかった。あの老婆の姿も見ないし、気配も感じない。写真のことも気にはなったが、見返すのが怖くて、そのまま触れずにいた。時間が経つにつれて、あれはただの見間違いだったのかもしれないと思い始めた。そう思いたかった。だが、違和感は別の形で現れた。最初に気づいたのは電車の中だった。いつも通り座っていると、妙に背中側が広く感じる。後ろに人がいない。それだけなら珍しくもないが、違和感はそこではなかった。隣の席も、その隣も人がいるのに、なぜか自分の背後だけぽっかりと空いている。不自然なほどに。その日は気のせいだと思って流した。だが、同じことが何度も起きる。店に入っても、列に並んでも、
必ず自分の後ろだけ人がいない。混んでいる場所でもそこだけ空間が空く。まるで誰かが避けているみたいに。最初は偶然だと思おうとしたが、続くと無視できなくなる。ある時、後ろにいたはずの人が気づいた。視界の端で確かに立っていたんだ。だが次の瞬間、その人がいなくなっている。音もなく、気配もなく、ただ消える。そして振り返る。もちろん誰もいない。通路も壁もそのままなのに、そこにいたはずの人間だけがいない。何度か同じことが起きて、やっと理解した。消えているのは人ではない。後ろそのものだ。自分の背後にあるはずの空間が少しずつ削れている。だから人が立てない。存在できないんだ。そこに入ったものは見えなくなる。そう考えた瞬間、全身が冷えた。あの老婆の目のことを思い出す。三つ目のうち、あれだけが後ろを見ていた。つまり、あれに見られた時点で、自分の後ろはもう普通じゃなくなっている。どこにいても背後が安全ではない。常に何かに触られている状態になっている。それでもその時点ではまだ実感がなかった。目に見えない。直接何かが起きるわけではない。だからどこかで大丈夫だと思っていた。それが間違いだったと気づくのはもう少し後だった。それに気づいたのは朝だった。起きて玄関に向かったとき、靴の裏に違和感がある。ざらつく感触がある。確認すると乾いた土がついている。赤っぽい色で見覚えがあった。それはあの山の土だった。前日には外へは出ていない。なのに靴だけが汚れている。気のせいだと思いたかった。その日は何も考えないように過ごした。だが翌朝、玄関の外に落ち葉が散っていた。風で飛んできた量ではない。誰かが踏み荒らしたみたいにまとまって落ちているんだ。さらにその翌朝、部屋の中の床に濡れた跡があった。玄関から自分の部屋まで続いている。土と水が混ざったような足跡だった。一歩、また一歩と、はっきりと残っている。だがその形は自分の靴と同じだった。そこでやっと理解した。自分が歩いている山の中を。意識がないまま俺はどこかに行っているんだ。避けているつもりでも関係なかった。もうつながっている。止める方法なんかはない。次の日の夜、眠るのが怖かった。だが体は限界で気づいたら意識が落ちていた。次に目を開けたとき、俺は山の中に立っていた。あの日と同じ場所。音が少なく空気が重い。逃げようとはしたが体は動かなかった。背後に気配がある。振り返れない。そのままゆっくりと前に視線が引っ張られる。そこに三つ目の老婆が立っていた。前よりも近い。はっきりと顔が見える距離だった。三つの目が全部こちらを見ている。そしてその口がゆっくりと動いた。やっと戻ってきた。その瞬間、足が勝手に前に出た。止められない。一歩、また一歩と老婆の方へと進んでいく。体の後ろが完全に消えている感覚がある。逃げる方向がない。そしてそのまま老婆の目の前まで立たされた。三つの目がすぐ近くにある。額の目だけがゆっくりと動いた。そしてまた後ろを見る。その動きと同時に背中に何かが触れる。振り返れなかった。でもわかる。そこにもう一人いる。見えない自分の後ろに
何かがいるんだ。次の瞬間体が引かれた。前ではない、後ろに。存在しないはずの後ろ側へと引きずり込まれる。声も出ないままそのまま落ちていった。最後に見えたのは老婆がこちらを見下ろしている顔だった。それから先はわからない。ただ一つだけはっきりとしていることがある。あの山には戻される。見られた時点でもう終わっているんだ。